まあ、ホイールも無事到着したので、おりちゃん、睡眠がついた。睡眠嫌いな。睡眠ついた。ヌークス。そうだね。食感が残ってるまだ。総評言うてもろうとしたのに、セミに妨害されたっていう。まあじゃあ、どうですか総評もう一回聞きますか。めっちゃいい。じゃあ以上だね。終わりですね。